始まったのに。見果て地、忌まわしき、呪われたのだ。あのまま電車に乗ってたのに大変なことになってたんだよ。見果て町に行くにはさっきの駅で乗り換えなきゃ。それなのに君ったらすっかり熟睡してて、おせっかいかなと思ったんだけど、つい声をかけちゃった君、もう眉間にシワを寄せて寝てたのよ。変な顔すぎてむしろ笑えない。ああ、いいな。それともどこか具合でもあるの？いや、そういうわけじゃ。君も見果てちゃんで状態かね。見果て町のパンを抱えて寝てたけど、私もね、見果て町に行くところなんだ。その先の会話なし？そりゃ偶然ですね、とか。ああ、それじゃあよろしければご一緒に、とか。ないの？ないわけ？そっか、物には順番がある、そういうことね。私、雑誌のライターをやってます、おとなしの日の、よろしく。うちの雑誌に黄昏希望ってページがあるんだけど、今度そこで見果て町の特集を組もうと思ってるの。見果て町って古くからの伝承や噂が消えずに残ってる不思議な町だよね。前から取材したいって思ってたんだ。例えば、君は聞いたことない？町に災いをもたらす読み人伝説とか。100年に一度死んだ人が蘇って見果て町に紛れ込む。そして、今年がその100年目。この死者のことを読み人って呼んだよね。この読み人が町に存在するために災いが起こり続けるという。昔の人は大事なメッセージを伝承という形で後世に伝えようとしたの。だから言い伝えには意味のあるものが多いのよ。伝説や伝承に満ち溢れた見果て町は時代を超えた思いを抱え込んでると言ってもいい。私はそれを記事にしたいの。なんてそんなこと言われてもポカーンだよね。私、さっきライターだなんて偉そうに言っちゃったけど、本当は駆け出しもいいところ。これが初仕事なの。だから、すっごく気合い入ってるな。私の書いた言葉を、顔も知らないみんなが読んでくれるんだよ。一緒
生忘れない仕事になる気がしてる。なんだか私喋りすぎだね。君が相手だってなんでだろう、止まらなくなっちゃうな。ねえ、君はどうして三宅町に行くの？親戚の別荘があるから、そこを自宅代わりにして。別荘自宅代わり？変わってるね。もしかして君一人？家族はどうしたの？家族、まあいいけどさ、初対面なのに失礼だね。で、それにしては荷物も少ないけど。そう、ダメだ。それ、よくないね。自分の部屋に物をあまり置かない人ってさ、いつでも消えることを考えてる人なんだよ。いつでもそこから立ち去る準備ができてる。立ち去るのはその部屋からかもしれないし、この世界からだ。逆に部屋を自分の趣味でいっぱいにする人は生命力に満ち溢れてるよ。好きなアイドルのポスターとか。君、トンネルね。ここを抜けたらいいよ。ようこそ見果て町へ。ここで僕の新しい生活が始まるのであった。雪乃。お、ちゃんと名前を覚えてくれたんだ。雪乃さんは嬉しいよ。うん、それじゃあ私はここで頑張るんだぞ、転校生くん。新しい生活が始まるのであった。新しい生活か。
消した。
続いてのニュースです。三畑町の海津の北高校に通う17歳の学生が行方不明です。
はい。親戚ってことなのかもしれない。なあ、
何よその反抗的な態度。前に私の名前まだ言ってなかったから、ルスノセ前にだよ。ちょんじでやめて、気持ち悪い。あんた見果て高校に転校してきたって言うだよね。学名は？マジか、私と同じじゃん。よろしくじゃないでしょ。なれなれしくしないでくれる？だからちゃんづけやめて。
お酒入りのチョコを食べさせられて。私めちゃめちゃ弱いんだ。頑張って家に着いたところまでは覚えてるんだけど、そこから先の記憶はない。一つ丸々だから、何度も言わせないでよ。弱いの。私ウイスキーボン。あんた寝てる間に私に変なことしてないよね。追い出すわけにはいかないみたいだし、今日からルール決めて暮らしてもらう。階段を上がって右奥が私の部屋。離れてるから大丈夫だと思うけど、部屋には鍵がないから、用があったらノックすること。私と一緒に住んでることは学校のみんなには内緒にすること。余計な勘繰りされたくないから。 OK。 あとはそうですね、平日はあんた、休日は私。 OK。 そんなんじゃ女の子にモテないぞ。新入り。はい、はい、そう止まったらさっさと部屋の掃除に取り掛かる。ほらそこ、お菓子の袋が散乱してる。英語のショーテストだっけ？すっかり忘れてたよ。私も直前に単語帳見ればいけるかな。カオリンがなんか新しいクラブを作ったって話聞いたか？まだ正式な部活動じゃないみたいなんだけど。民族学研究会とか言ってるか。あの先生と一緒にいられるだけで得だよな。活動するのか知らねえけど。キリキリ気をつけ。レイレイ。はい、はい、おはよう。気持ちのいい朝ね。山城先生、転校生が来るって本当ですか？耳が早いわね。どこから聞いたのかしら。さっき職員室の前に真新しい制服の男の子がいたって女子の間ではもう噂になってますよ。そうそう、それにカオリンじゃなくて山城先生と話してたって。あなたたちの噂はネットより早いわね。その通りよ。ならば前段の話ははしょっていいわね。それじゃあ早速紹介しましょうか。
からこの2の家に転入する。わからないことが多いと思うから、学校だけじゃなくこの町のこともいろいろと教えてあげてください。それじゃあ君、一言どうぞ。こんな田舎町にやってきたんですか。家庭の事情に決まってるでしょ。それじゃあなたの席は窓際の。ちょっとカオリン、そりゃ冷たいわ。ちょうど今わめいてる男の子に隣。ここなの。あ、そう。おい転校生くん、ここだって。ここ。このクラスで超ラッキーじゃね。だってカオリはこの三ハテ高校の超絶マドンナだからね。見ろよあの美貌。一緒の空気吸ってるだけで、なんていうの、この男の欲望を浄化していくっていうの。ちょっと、アサギ超うるさいんだけど。やらしい、不潔。なんだ、コミュニケーションだろ。転校生にいろいろ教えてやってんだろうが。だから、まあ、俺、浅木圭介って言うんだ。よろしくな。浅木君、おしゃべりはそこまでよ。授業に入ってもいいかしら。いらん、ございません。それじゃあ教科書の49ページを開いて。先週の続き、古墳文化において重要とされる自然信仰と五行信仰の結びつきは。
ぞ。そう、正式の名称は民族学研究会。来年の正式発足に向けて、あの山城かおりんが何名かの生徒に声かけて進めてるんだ。それがさ、どんな活動するのか誰もよく分かってねえんだよ。この世界の謎を解くみたいな噂もあってさ、まるでミステリー研究会。そういうこと。カーリンは日本史の先生なんだけど、専門は民族学らしいんだ。民族学。そうなんだよ。まあ俺ら男子からしたら、カオリンのボンキュッボンは魅力的なわけで、普通に募集したら入部希望者が殺到しちまうからじゃねえの。それにほら、今にあの人時の人だからさ。あれ、お前知らねえの？カオリンが去年書いた本、若売れしたんだぜ。ワールドエンドっつって、この御果て町の読み人伝説をモチーフにした電気小説な。発売してもうすぐ1年近く経つけど、映画化の話なんかも進んでるって噂だぜ。ま、そんなこんなでカオリンの人気は急上昇。この俺すら入れてくれないくらいだからさ。いや、当たり前でしょ。カオリンの顧問の部活ができるなら、どんな手を使ってでも入るでしょ。お願いしたよ、入れてくれってさ。そしたら、入りたいならレポートを書けって言われてさ、俺、この熱き思いを原稿用紙にドーンとぶつけたからな。それなのに、この俺を落とすなんて、カオリン、もう、じらすのが上手だよな。それとミス研に入りたかった理由はもう一つあるな。というのも、ミス研に選ばれた友はこの格好でもズバ抜けて美女揃いなのである。まあそれぞれ性格的にはいろいろと問題はあるんだけど。ああ、いやいや、なんでもない。ということで、俺がお前の入部活動を手伝ってやろう。ほら、行くぞ。ああ、そうだろうな。さあ、こっちだ。いいんだって、黙ってついてくれば。な、俺がお前に便乗して一緒に入部できねえかな、とか。そういう下心はないから安心しろ。ほら、ここな。ミス研の部室は社会科室の横の部屋を使ってんだ。つもりか。転校生、お前の指導として一言残せてくれ。17歳、人生最強説って知ってるか。
よし、よし、じゃあ説明するとないから話をはしょる。まあそういうわけで、お前は今人生最強である17歳を迎えている。その人生最強の17歳であるお前が帰宅部などという不毛な決断をしては絶対にならない。以上だ。分かったなら一度見学してみろ。話はそれからだ。行くぞ相棒。私の部に興味を持ってくれたのですね。迷いの転校生カオリン。初日から部活巡りだなんて感心ね。最近は帰宅部を選ぶ子も多いのに。こいつ民族学を学んでみたいなんて目をキラッキラさせちゃって。他のクラブに興味ない、俺をミスケに連れて行けなんて強引に腕を引っ張られて、そして仕方なくここにいる次第で。そんな風には見えない。ああこいつ人見知りなんで。なあそうだよな。なあわかってると思うけど、民族学研究会はまだ部活動として正式に発足はしていないの。あくまで私個人の活動よ。だから部員の募集もしていないの。来年の正式な活動開始に備えて 1,2 年の中から何人か私の方から声をかけた程度ね。分かってますって。活動内容はまあいろいろ。この世界の謎を民族学をベースに研究をしていくな。ミステリー研究会だろ。ミステリー研究会だから遊びのサークルみたいでしょ。学校の許可も下りにくいし。なので民族学研究会、略してミスケ。略称なんか何でもいいわよ。まあとにかく部員を増やすつもりはないんだけど、もしあなたに興味があるなら特別に入部審査をしてあげましょうか。かーマジか。入部チャンス本当に来た。私はねあなたにちょっとだけ興味があるんだ。私の専攻は日本民族学っていうと、とても難しそうに聞こえるけど、そうじゃないの。この小さな島国で日本人がどんな価値観でその命を全うしてきたか、それを追いかけ理解し、今の自分の生き様に重ねる。いやー、カオリン、わかるわ。よくわからないけどわかるわ。そうね、もっと簡単に言うならば、死というものを見つめる作業とでも言っておこうかしら。このムハテ町には読み人伝説というものがあって、死した者がまたこの世に現れる。
は死から目をそらしている。そんな思いがこの伝承には込められている気が私もです。もしあなたが私のクラブに興味があるなら論文を書いて持ってきなさい。枚数は自由。わかりました。明日にでも書いて持ってまいります。アサギ、あなたの論文はこの前読んだわよ。なかなかの対策で感心したけど、あれ、残念ながら論文とは言わないわね。ああいうラブレターは私じゃなくてクラスの女子にでも書いてあげなさい。この思い届かなかったな。あれはテーマが合わなかったんだよな。テーマ、じゃあ今回のテーマは、あなた何でできてる？そうね、転校生、あなたが何でできているのか、それが知りたい。もう部員が増やさないはずだ。ミュウさん、教室用資料持ってきてか。はい、はい。君、彼女とももう話したの？同じクラスの天野美宇。なんか変な空気だな。ミュウさん、民族学研究会は私の個人的な活動だけど、彼が部員になるかならないかは、その前に彼にその気があるかどうかだけど。それじゃあ転校生君、楽しみに待ってます。天野っていつもあんな感じだな。愛想悪いんだよ。いや、悪いんじゃねえか。愛想すっげえ性格悪いか、ひねくれてるか、またはねじ曲がってるか、どれかだな。俺はパッと見ただけでそいつの性格がわかるんだよ。あいつはそういうやつだ。それじゃあ、私はどんな性格？まゆみ！ほら、言ってごらんなさいよ。私はどんな性格だっての？落ち着けばいい。俺がお前の性格って企画の答えだと。それが何なんだ？俺のお前それ、私をディスる気満々だな。黙ったのかわいいのに、たぬきゃんゼロで、かさつな残念女子たちのことで、一体誰とだ？かっ！あんた、こんな男とつるんでるとろくなことないよ。今すぐ縁を切った方がいい。マミ、お前なんでこいつのこと知ってるんだ？今日転校してきたばかりだぞ。
とこなんだよ、多分ね。無理、聞いてないぞ。てか、多分ってなんだ。やば、やば、黙っておかないとね。忘れたぞ。転入早々こんなやつに絡まれてんのか。だろう。この学校じゃ健介は教科書と空気が読めないことで有名だからな。ハッハッハ、俺が有名人だってことはこの学校を少し歩けば棒に当たるってやつだ。あんた意味知らないで言ってるだろ。お前らもいとこ同士。まさかお前、マイミと一緒にあの別荘に住んでるんじゃあるまいな。そうだよ。こいつもあの別荘があるからこの町に来たようなもんだしね。確かマイミは別荘に一人暮らしだったよな。おお、ってことはお前ら、同じ。そう、一つ屋根の下ってやつね。スキャンダルだ。これはスキャンダルだ。お前、変な噂広げたらぶっ飛ばすからな。もうぶっ飛ばされてますけどね。マイミ、早く行こうよ。はいはい、それじゃあ私行くわ。そうだ、今日の午後当番よろしくね。ちゃんとお風呂も洗っておくんだぞ。これだ、香りが高いな。教師が高いな。我が校にするってなんか面白いよ。でも生徒と顔なくなるから、これって有料効果か。死者に芝居ね。お前、そういうの詳しいんだ。おお、その話、この前ラジオで聞いたぞ。お前知らねえのか。月岡光のラジオだよ。ワールドエンド新だろ。今年の春から始まったこの町のローカル番組なんだけどさ、カオリンの出した本の影響で始まったらしい。ワールドエンド組はついにラジオ番組まで作っちまったってわけだ。月岡光のあの声たまんねえんだよ。ワールドエンド死んだろなんつって、もう興奮して夜も眠れないっての。あの吐息のようにささやき、ヘッドホンだと耳元に息を吹きかけられてるような錯覚に陥るんだよな。月を光る、絶対いい女に違いない。
本人の希望で露出は NG らしいな。でもそこがまたミステリアスっていうかさ、想像をかきたてられて。ああ、溜まて見くびるなよ、テコセコ。俺は声を聞いただけでも性格を把握できる。これは天が俺に与えた力だ、ギフトだ。しかしカオリンの影響力ったら半端ねえな。ラジオ番組だけじゃなく映画化も決まってるみたいだしな。主演は誰かな。カオリン、俺を推薦してくれねえかな。主人公の性別が変わるなんて映画ではよくあることだ。問題ない。天候さん、あなたが何でできるか、それが真理。人がいかに目に見えないものを敬い生活に取り入れてきたか、民族学っていうのは人生をどう解釈するのかということでもあるの。先生、今年は闇人が蘇るんでしょ。そうね、昔この町で起きた闇人の惨劇から
今年で100年よみがえった死者が町の人を殺しまくったっていうあれだろ。あれはすごかったな。それだ、前見たことあるみたいに言うな。はい、みんな静かに。そんな話はいくらでもあるものよ。古くはガシャドクロから口裂け女までいろいろね。ただ長きにわたる噂はやがて伝承となり、大事なメッセージをそこに残している場合が多いの。これを探っていくのが民族学ってわけ。つまりって、ちょっと話が脱線しすぎじゃない？なんでこんな話になったんだっけ。面白いから続けて。ダメ。はい、教科書63ページを開いて。じゃあつまんない。授業につまらないも何もないわよ。それじゃあミュウさん、お願い。その後、秀吉が掲げた政策は江戸時代以降の政治体制を作り出す基盤となり、これ以降も歴史学上では近世とみなされる。先週から行方不明になってたってあれでしょ。私は殺人事件だって聞いたけど、結局そういうこと？あれって事故だったって聞いたよ。私、友達がその学校にいて。よくわからないけど、まあうちらには関係ないね。あ、カオリン先生、さようなら。はい、さようなら。あれ？どうしたの？情けない。なんだお前、すごいな、もう論文書いてきたのか。おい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 、
100倍くらいあるんじゃない。それを一晩。それってオートマティスムだな。オートマティスムだよ、自動初期。自分の意思とは関係なく別次元の何かに影響されてメッセージや記述を書き残す現象って感じかな。著名な作家や作曲家でもよく書いてた間の記憶がないみたいなことって起こるんだけど、それってまさにこの現象だと思うんだよな。俺にも似たようなことが起こるからな。撮った記憶のない女子のパンチな写真がいつの間にやらデジカメの中に映されてるとか。まあ冗談だよ。つい先週カオリンが授業で言ってたからさ、それを思い出しただけ。さーて、そんじゃ今日はちょっと面白いところに連れてってやるよ。アサギくん、そういえばあなた来週補習よ。4点はダントツで学年最下位ですからね。暇そうに立ってたからさ、親切なお兄さんたちが遊んであげるって言ってるんだよ。さやか迎えを待ってるんです。へえ、君さやって言うんだ、かわいい。なんなら勉強教えてあげてもいいんだよ。
だ、なんか言ったか。話しかけちゃったよ、参加しちゃったよ。おい、まずいも何も、ほら触らぬ神たたりなしって言ったろ。おい、お前ら、何見てんだい。あっち行けよ。え、俺たちに言ってます？そうだよ、お前ら、二年坊だよな。お兄さんたちに何か用でもあるのかな。いやー、ようだなんて、ははナイスよ、ナイスナイスナイストゥーミーチュー、なんつって。くだらない。お前ら、いいか、さっさと消えろよ。俺たちはこの子に用があるんだからな。目の錯覚だ。バカ、何を言って。こいつ、一回閉めた方が良さそうだ。上級生の口の利き方を教えてやるよ。ずいぶん大勢の殿方をもてあそんでいるようだ、さや。こんなところで若いツバメたちに囲まれて、まるで、ああ、最近のはな、ホストクラブでございましょうか。ああ、それそれ。いや、なんかホストクラブにしては
質の低い子供たちしかいないようだ。ダメだそいつ。これやべえよ。お兄さん、ずいぶん遅くないですか。おかげでこんな頻度の低いやからたちに絡まれることになりましたか。会議が予想以上に長引いた。ロンドン支社が開く前に片付けておかねば、上城堂本社のメンツが潰れてしまう。上城堂？この子は神城さや。というわけで手を離してもらいます。はい。それじゃあ僕たちこれで失礼します。ほら言っただろ、サワラの神の祟りなし、サワラの神城堂ってわけだ。お前本当に何にも知らねえな。お前がかばったあの女は神城さやだ。神城堂の人。ご丁寧にご説明ありがとうございます。この逃げない二人は何者なの、さや。頼んでもないのにかばってくれまして。そうか、おうか、それは世話になったな。俺は神城二分組、今度うちのホテルにでも顔を出してくれ。礼くらいはしよう。え、マジっすか。それじゃ、今度改めて。お兄さん、私をかばったのはその人ではなく、こちらの殿方です。お、そうか、君か。礼を言おう。これはつまらないものだが、当座の礼の証として受け取ってくれ。神城堂の新作で絶対絶命パンダとコラボした。おい、触らぬ神。そうか、そうか、それは失礼してる。はい。お怪我がなくて何よりです。さあさあ、お車へ。あなたの発信も可能ありません。あんた、かばったうちに入りませんから。失礼いたします。20代半ばにして日本を代表する菓子メーカー、神城堂の取締役に就任するって噂だぜ。まあ、おやつ。お前、なんも知らんのな。神城堂は今じゃ世界的ブランドかもしんないけど、今の社長が一代でこの三果手町から起こした企業なんだよ。大きくなってから本社を都市部に移したんだけど、いまだにこの三果手町基盤に生活してるらしいんだ。この町が潤ってるのは神城堂のおかげだと言ってもいい。それくらい三果手町に影響を与えてるな。てか、お前いい度胸してんな。肝が据わってるというか、なんというか。あのままぶん殴られてたらどうしたわけよ。お前時々だけどかっこいいな。あくまで時々だけどな。それじゃ道草しちまったけど行こうぜ。こっちだ。
どうしたってこそよ。読み人を避けるかみたいに。おいおい、ワールドエンドはねえだろ。読み人伝説の方が先も先、すんごい先なんだからさ。風車をつけてると読み人が避けて通ると言われてるんだ。ほら、読み人って災いをもたらすって言われてるだろ。俺は生まれも育ちもこの町なんだけどさ、物心ついた時からこの町には至る所で風車が回ってたぜ。だから俺ら地元民からしたらこんなの今更何も珍しいことはねえんだけど、よそ者のお前には異様な光景にすんのかな。よし、着いたぞ。ほうら、ここだ。カフェバスティーシー、通称ミューカ。海岸通りにおしゃれな海カフェがあるんだ。それもまあ大義語みたいなもんだな。他にも店員があれとか諸説あるが、あ、まあそれはさておき、うちの高校って半分以上が電車通学だろ。だから駅前のカフェは学校帰りの生徒で運休だけど、このカフェは学校を挟んで駅とは反対側にあるから、ここに来るのはごく少数の地元の学生だけ。そういう意味では隠れ家カフェとも言えな。あれ、なんだ、ポカーンか。あ、お前、ここがただの喫茶店だと思うなよ。ここは体験型アトラクションだ。少なくとも俺はそう考えている。それじゃシートベルトの用意はいいな。振り落とされんなよ。うん、レッツゴー。いらっしゃい。ここはよ、勝手に空いてる席に座っちまっていいんだ。ほら、そこの席に座ろうぜ。俺は常連だからな。つってもコーヒーしか頼まないけど。だろう、恋に恋愛に忙しい、いつも金欠、そんな地元学生のオアシスってわけだ。
まあ待て、待つんだ。やがて訪れる祝福の時を。いらっしゃいませ。よう、俺、コーヒー、コーヒー、コーヒー。おい、おい、何頼んだ？何頼んだ？なのだ。こうして実家の喫茶店をあのような見目麗しき姿で手伝っているのだ。この世はあまりに貴重な年寄りコスプレ姿を拝めるのみならず、学校でも拝聴かなうこと希少な彼女のボイスまで聞くことができるのである。これでこのカフェがなぜ見ゆうか、その諸説あるうちの一つがご理解いただけた。マスター、アイスティー5つね。あれ、あんたはどうしたの？出たなったの。もう部活は終わったのか？私こっち寄ってっから。くすまえ、お前くらいだぞ。店のドアを開けた瞬間にオーダーをかけるやつは。だってその方が早いでしょ。騙されるだろうよ。去年学校で初めて見た時はまさかこんなにガサツな女だとは夢にも思わず。失礼。お前は騙されなかったのか。同じ屋根の下に住んでんだろ。初めて見た時にこの見てくれに騙されなかったのか。俺だけか、騙されたの俺だけかよ。相変わらず賑やかだね、二人とも。あ、
マスター、今日もイケメンだね。やめてくれよマユちゃん。その子は初めて見るな。おう、これ私のいとこって言っても私も初対面みたいなもんだったけどね。この人はね、カフェのマスターで天野大和さん。天野美宇のお兄さんだ。はい、ご注文のコーヒーとココアね。マユちゃん、アイスティーはミルクだよね。さすが、ありがとう。マスターの入れたミルクティーは最高だよ。もしかして君、転校生君かい？いや、美宇から話は聞いてるよ。同じクラスなんだってな。おとなしいやつだけど、よろしく頼むよ。ほら、返事返事。今日よそっていけねんだけど、どうしてアーも愛想というものが違うものかな。ミウのこと結構喋るよ。あんたが反応するんだよ。じゃあ私向こうの席に行くから。あ、そうだ、今日の掃除当番よろしくね。な、お前ら本当にどういう関係なわけ。これってもしかしてカレーじゃない？食べる食べる、嬉しい。今日も冷凍のパスタをチンして済ませようと思ってたんだ。すごいね、あんたはもしかして料理得意？でも時間かかるじゃない？じゃあ私がよそってあげますわよ。おいしい。辛さも私好み。じゃがいも入れない派なんだね。私もあれ長年邪魔で仕方なかったんだよね。だってさ、大豆のポテトって炭水化物満載だし、本能と専用の主食がガッチャンコだよ。溜まっちゃって辛いよね。コーンが入ってるのがいいね。夏野菜だし、秋になったらナス入れたりね。どの季節でも変わらず美味しいのがカレーっていうかさ。なんかもうカレーってパウチと爆食しか食べてなかったからな。手料理のいいところってさ、好きな分にそって好きな分食べて。ねえ、おかわりいいかな。いいけど、いいけど何？あんたの家って黙って行く？うちは違うんだよな。食事は旦那で、みんなで揃っておしゃべりしながら。まだいっぱいあるよ。
明日の朝も食べられそう。翌朝と。うん、うん、おいしい。何？おかしい。あの、何？何？ちょっとこれを褒めてもらえる？別に、もやもらなくても。まあ、料理ができるなら。あんたも多少は役に立つわね。明日か。
ということで、今日から一人増えることになったから、いろいろ教えてあげて。民族学研究会は私の発案で今年の春から始めさせてもらったけど、ご存知の通り正式な部活ではないんだ。他の部活と掛け持ちしてる人もいるし、まあ私は試運転みたいなものだから、定員は5名くらいまでで考えたんだ。一人に遅れてくれて、まあいいわ、簡単に自己紹介を。と言っても、ミュウさんはもう知ってるわね。よろしく。それと、その隣が。いいですわ、自己紹介は自分でやります。1年A組、上白沙耶です。よろしくお願いいたします。私はあなたの仮の歌詞もありませんから。以上。さて、残すはあと一人なんだけど、まだ来ないのに。来たの、来たの。あなたを紹介したらおしまいよ。2年 C 組の楠瀬真由美さん。こちら、新しいメンバー。勝ちまで頼むとかマジか。あら、二人は知り合いなの？部員紹介はこんなところだね。見ての通り女子ばかりなんだけど、君なら心配ないわ。でも真白先生ね、今まで女子だけがバランスよくやってきたのに、男子生徒を入れるなんてどういうことですか？私、この部って男子禁制かと思ってましたわ。この世界は男と女でできてるのよ。男性がいない方がバランスとしてはおかしいわ。紹介しますね。それじゃ、細かいことは部長から教えてもらってね。じゃあ、今日はこれで各自自由に。
あら、言い忘れてたかしら。ミスケンの部長は彼女。